最終戦を待たずして D1 グランプリ2016シリーズチャンピオンを決めた斉藤大吾。その強さの源であるマシンを徹底解剖。さらにストリートリーガルでランキングトップを独走中、上尾勝弘のマシンにもフィーチャー。 D1GP&SL 頂上マシンメイク。まずは筑波から投入された第5のマシンをレギュレーションとともに見ていこう。まあ、コンセプト的にはパワーはいっぱいあった方がいいんですけど、まあ、それによって扱いにくくなっちゃ困るんで、まあ、適度な扱いやすいパワー、またハンドルがいっぱい切れて、なるべく軽い車、まあ、この車は今年の途中から使うことになって、まあ、一から全部作ったわけではないんで、やりたいことが全部できてる車ではないんですけど、まあ、でも手直しでできる範囲で、まあ、目いっぱい手直しして、車重的には1230キロですね。外装はカーボンや FRP への交換は可能だが、取り付け強度は確保されていなければならない。ウィングはルーフの高さを超えてはならない。タイヤはいわゆるはみ出しタイヤは禁止。車体前後には牽引装置を装備する。まあ、基本的には BN スポーツのボディキット、これ今後ろのフェンダーは違うんですけど、もともと買った状態で付いてたフェンダーをそのまま使わせてもらってるだけで、まあ、基本的には BN スポーツのキットで、ルーフがドライカーボンになってます。で、まあ、ウイング今付いてないんですけど、前の筑波戦で川端さんとぶつかって飛んでっちゃって、で前線が恵比寿だったんで、まあ、ウイングがあると壁に当たっちゃってウイング飛んじゃう可能性があったんで、まあえて付けなかったです。本来は付けたいです。まあ細かくは分からない、なんとなく聞いてるなと思う程度なんですけど、まあ、やっぱりあるとないとではトラクションの借り方が違います。例えば筑波戦の時だと、スタートしてすぐの左曲がりのヘアピン、立ち上がった後の審査コーナー振り出すまでのトラクションが、ウイングがあると、まあ、3速入ってから結構全開にしてもタイヤグリップするんですけど、ウィングがなくなっちゃうともうずっと振り出すまで滑りっぱなしになっちゃいます。ウィングがない走りがこちら。3速に上げた後空転しすぎているのがエンジン回転数から分かる。そしてこちらがウィングあり、3速に入れた後も空転することなく前に進んでいる。今は、ロシア向けにインタグラー前につけてるんですけど、普段の D1 の時は燃料アルコール燃料使ってるんで、インタークーラー必要なかったんで、 D1 で使ってる時はもう前全部塞いで、なるべく空気が入らないようにして、こっから入る空気は車を浮き上がらせる力になっちゃうんで、もう塞いじゃってました。エンジンはブロックとヘッドが市販部品であれば、その他は基本的には自由に交換できる。乗せ替えのためのボディ加工も強度が確保されていれば可能。ノスは禁止。燃焼はガソリン、ディーゼル、そしてエタノールガソリン混合のみ。触媒も装着が義務付けられている。まあ、なるべく下の回転からターボが立ち上がり、上も、まあ、8000とか8500回転くらいは回せるエンジンがいいなと思ってます。まあ、基本的には HKS の 3.4 リッターで、まあ、ピストンだけ圧縮を上げるために、まあ、作ってて、加工に関してはナプレックで、かなりいろいろやってます。加工してるしてないではかなり違います。まあ、ヘッドだったり、普通のキットだと 87π のピストンを使ったりするんですけど、まあ、例えば 87.5π にして、でブロックがちょっと割れやすくなっちゃうのをセメント入れて補強したり、あとはエンジンの回転を回せるようにクランクを止めてるキャップがあるんですけど、その辺削り出しのビレットのキャップに変えて割れにくくして回転をもう少し回せるようにするとか、まあ、いっぱいあります。まあ、もちろんターボによって違うとは思うんですけど、今まででいくと、まあ、大体エキゾースター一番小さいのを使う、レスポンスが全然変わるんで、エキゾースターのサイズによって。で
まあ、上はその分少し回りにくくはなっていくとは思うんですけど、まあ、それほど変わらないんで、それよりはドリフトは下のレスポンスの方が重要かなと。小さくする余地があるターボを使ってるなら小さくすると、まあ、すごくフィーリングが変わると思います。この車はウォーターポンプは機械式なんですけど、前使ってたやつなんかは、まあ、ウォーターポンプもパワーステも電動なんで、なるべくそういう、こうクランクで回すものを少なくしてパワーのロスを少なくするとなおフィーリングは良くなるし、まあ、これもパワーステは電動になってて後ろについてるんで、まあ、ラジエーターと一緒でなるべく重いものは後ろにやるっていう、まあ、大体最近はボルボとか BMW ミニとかあの辺を使ってます。ポルシェの GT3 なんかもそのボルボとほとんど同じやつだし、油圧の電動ポンプ、電動って言っても最近そのモーターで回す、ステアリングを直接回す電動パワーステとなんかいろいろあるんですけど、僕は油圧の電動のポンプを使ってます。逆に機械式のポンプだと 2J なんか結構ベルト飛びする人が多いと思うんですけど、その辺は解消できちゃうんで結構飛ぶんですよ。やっぱり最近切れ角上げたりしてポンプに負担がかかるのか分かんないですけど結構飛ぶんで、100じゃなくてもシルビアでも、まあ、うちのは全部電動使ってます。このランボルギーニも電動、まあ、ランボルギーニもセルシオのラックなんで、まあ、あれですけど、まあ、電動です全部。モノコックは軽量化のために肉抜きなどが可能だが、強度と剛性が十分でなければならない。ダッシュボードも交換可能、ミッションサイドブレーキも交換できる。乗員保護のためセーフティーケージは材質や厚み、取り付け方など細かく規定されている。ドライバーが起動できる自動消火装置を搭載し、アルコール燃料を使う場合はそれに対応したものが必要となる。まあ、操作が自分でしやすい位置っていうのはまあ多少あると思うんですけど、あとはすごくこの車内装もついてるし普通の車です。サイドだけは延長してこのシフトノブとハンドルの間にはしました。ミッションは G フォースの4速ドグミッションです。Hパターンの4速だからこそこのHパターンすごく良くて、Hパターンのデメリットってシフトミスがまああると思うんですけど、シフトミスが絶対に良くない。これは5がないんで、上げれば必ずそこは4で、シーケンシャルだと構造がちょっと複雑なんで、すごい状態のいい時のミッションだったらすこすこ入るんですけど、ちょっと悪くなると入りが渋くなったりするんですけど、これはもう無理やりバンって入れちゃえば入っちゃうんで、例えばみんな6速のシーケンシャルを使ってるとしても5速が直結の人も結構いるんですよ。で1ってドリフト中はまず使わないと思うんですけど、なんで1をほとんど2速付近の位置にこれ設定してあるんで、通常の6速ミッションとほぼ変わらずドリフト中は使えちゃいます。であとはまあ僕の車なんかパワーバンド広いんで、あんまり忙しくても乗りにくいだけなんで、これはすごくおすすめです。あとストリートリーガルも使えるし、エッジパターンなんで。では筑波で100点超えの走りをフルオンボードで見てみよう。これ今レースパックなんですけど、すごく便利で、 HKS の新しい 4.0 のコンピューターと通信できちゃうんですよ。だから 4.0 に入ってる情報っていうのはこれでもう線1個で全部表示できるようになってるんです今。数多くのマシンを手掛けてきた大吾に聞く。
100ならではの補強ポイントとは。まあ、後ろのメンバーの付け根あたりが補強してない車だとちょっとスポットが剥がれてきたりするんで、まあ、実際その辺にパイプつなげてやるとしゃっきりした感じになります。サスペンションは取り付け位置の変更や交換が可能。切れ角アップするとどうしても干渉するタイヤハウスはある程度加工できる。タイヤは市販されているものでなければならない。ベース車のカタログ上に設定があれば285サイズ以上も使用できる。まあ、足回りは基本的にアーム類はイケアフォーミュラーさんのアームで、サスペンション、鎖骨調は H ケースで、ナックルは、まあ、平面さんと一緒に作ったナックルを使ってます。あとは特別何かをしてるわけではないです。では大吾の持ち味であるハイスピードかつ角度のついた走りをするには何が必要なのだろうか。大吾流のセッティングを聞いてみた。まあ、やっぱり単純にハンドルが、まあ、切れれば切れるだけ切った方がいいのと、あとはリアのトラクションがやっぱ絶対大事です。リアタイヤのトラクションがなくて、行ったっけ車がもうこうトラクションが回復しないような車だと乗りにくいというか、なかなか成立しにくいし、リアのトラクションと切れ角だと思ってます。なるべく足を動かしたいなっていうのと、まあ、エビスなんか特に跳ねるんで、跳ねた時になるべくストロークを持たせてやりたいなっていう、まあ、切れるなら切れるだけ、まあ、保険にもなるんで切れた方がいいと思ってるんですけど、まあ、叩くのは必要です。切るまではこの車はやってないです。叩くだけで対応できちゃってます。上のアームも下のアームも出してあって、スペーサー入れるともっと出てるかもしれないです。まあ、転がるって言っても右と左、よく言うそのアッカーマン開くとかこっちが入っちゃうとかっていうのはなんか大体同じくらいになるように作ってます。まあ、そもそもショートにしちゃってるんで、結構クイックには勝手になっちゃうんで、アライメントはそれほど最低限そのセルフが効いて乗れる範囲だったらもうあんまり触らないです。リア周りも基本的にはメンバーのブッシュとかは全部殺してあって、アームもまあイケアフォーミュラー、まあ、ブレーキなんかもフットブレーキとサイドブレーキが別系統の油圧の2系統のブレーキを使ってます。ワンリーになってからはフロントが265のリアが285です。後ろのグリップは高ければ高いほどいいと思ってるんで、それでもしパワーが足らなくなったらパワーを上げればいいし、なんで後ろはまあグリップすればするだけなるべく大きいタイヤを履きたい。僕はなるべく後ろも扁平厚いタイヤで空気を落として使いたいです。の方がトラクションが今のところかかると思ってるんで、まあ、エアめちゃくちゃ変わります。例えば今3キロ入れちゃうと車が壊れちゃったんじゃないかなっていうぐらい、やっぱこうフラフラしだしちゃうし、エアを張るとタイヤがよれないからしっかりすると思ってる人も多いと思うんですけど、やっぱ3キロとか4キロ入れるともう車フラフラになっちゃうんで、やっぱ2キロくらいが一番シャキッとはしてて、それ以下にしてくると今度、まあ、むにょむにょしだすんですけど、グリップは上がります。フロントに関しては可能ならなるべく大きいのを履いてグリップをもう常に出したいんですけど、もしどこにも干渉しないでいけるなら本来は285を使いたいです。結構切ってるものなんで、例えば265幅あってもこの動きによってほとんど設置してないことが多いんで、やっぱりそもそもグリップの高いタイヤを履くことによって、そのいろんな動きの中でもグリップが消える瞬間っていうのがかなり減ると思うんで、サイズよりは銘柄重視で選んだ方がいいと思います。無敵の強さを支えるマシン、その姿は意外にも市販パーツを多用しつつ独自のノウハウと理論が詰まっていた。